どうした？うん。おもちゃ持ってってんの。遊んでくれ。よかったね。もう動いちゃダメだよ。ここ？覚えてるので。覚えてる。よかったね。何くれたのかな。すごい。やったー。好きなの。やばい。もう荒ぶってる。やめてよ。恥ずかしいね。大事ね。あ、おもちゃだった。俺好きだな。持ってちゃった。気に入ったのあれ。よかった。もかやばい。もかやばい。譲ってあげたの。偉いの僕。覚えてるここじゃん。覚えてるね。一緒にお出かけしたでしょ。どこ行ったもんね。
と。じゃあこっちでマカロニパスタマカロニ食べんだ。マカロニあ、ほんと外側ぬるかったね。おお、俺ココちゃんにあげてんだよ。俺せい。はい、いらっしゃいませ。こんにちは。